韓国軍によりますと、昨日夜から首都ソウルなどで北朝鮮から飛んできたとみられる風船が相次いで確認されました。風船にはゴミや汚物が取り付けられていたということです。風船は南部の地域にまで飛んでいき、韓国軍は今日午前の時点で150個以上が見つかったと説明。国民の安全を深刻に脅かす行為だと北朝鮮を非難しています。北朝鮮国防省は今月、韓国側からビラがまかれることを非難し、数多くの紙くずとゴミが近く韓国の国境地域に散布されるだろうと警告する談話を発表していました。